もし、あなたが明日、不慮の事故で急にこの世を去ることになったら、残された大切な家族に、どんなお金の遺言を残しますか？タンス預金はあそこにあるから大事に使え、でしょうか？それとも、俺が買ったこの個別株は、絶対に売るな、でしょうか？あるいは、投資なんて危ないものは、すぐに全部解約しろ。そう書き残しますか？投資の世界には、神様と呼ばれる一人の男がいます。ウォーレン・バフェット。現在95歳。生ける伝説です。個人資産は20兆円以上とも言われています。世界中の投資家が、彼の一挙手一投足に注目し、次はどの銘柄を買うんですか？日本の商社株はまだ上がりますか？と、群がります。しかし、そんな彼が、投資のど素人である自分の妻、アストリッドに残した遺言は、あまりにもシンプルで、そして金融業界の常識を覆す、あまりにも衝撃的なものでした。彼は、自身の死後の資産管理について、管財人にこう書き残しています。遺産となる現金の 10% は短期国債にしなさい。そして、残りの 90% は、すべて S&P500 インデックスファンドに投資しなさい。たった、これだけです。それだけ、と思いませんか？もっとすごい裏技があるんじゃないの？拍子抜けしたかもしれません。自分が育てた最強の投資会社、バークシャー・ハサウェイの株を買えというわけでもなく、優秀なファンドマネージャーを紹介するわけでもなく、S&P500 を買って、あとは放っておけ。そう言い残したのです。なぜ、神様は、愛する妻に予測や分析を禁じたのか。なぜ、プロのアクティブ運用ではなく、誰でも買える退屈なインデックスを選んだのか。実はこの遺言には、経済学の効率的市場仮説や、プロでも抗えないゼロサムゲームの罠を見抜いた、究極の合理性が隠されています。ここに、今、2026年の相場の乱高下に怯え、新ニーサの画面を見ては、売りたい、逃げたい、問いを痛めている。私たち50代への最強の救済があります。今日は、バフェットの遺言を経済学的に紐解きながら、あなたが今抱えている、暴落への恐怖と売りたい誘惑を断ち切り、夜、ぐっすりと眠れるようになるための、投資の哲学をお話しします。テクニックの話はしません。もっと根本的な、心の持ち方の話です。でも、これを知っているかどうかで、あなたの老後の人生の選択肢は、大きく広がる可能性があります。ようこそ、お金と自由の航路へ。船長です。まずは、少しだけ、今の私たちの話をしましょう。時計の針を、現在、2026年の2月に合わせます。新ニーサが始まってから、ちょうど2年が経ちましたね。どうですか、皆さんの成績は。始めた当初は、右肩上がりで楽しかった。投資ってこんなに簡単なのか。もっと早くやっておけばよかった。毎日画面を見ては、増える数字にニヤニヤしていた。そんな、蜜月の時期もあったでしょう。しかし、今はどうでしょう。円高のニュースが流れるたびに、資産評価額が目減りし、アメリカの雇用統計の結果一つで、株価が乱高下する。その度に、スマホの通知を見て、胃がキリキリする。せっかく出た利益が、マイナスになる前に売りたい。もう十分増えたし、貯金に戻した方が安全じゃないか。やっぱり、私のような素人に投資は早すぎたんだ。そんな弱気な声が、心の奥から聞こえてきていませんか？安心してください。それは、あなただけではありません。むしろ、それが人間の脳の正常な反応なんです。日本の投資信託に関する過去のデータを見てみると、驚くべき事実がわかります。投資家が一つの投資信託を保有し続ける平均期間。これ、何年だと思いますか？ 10 年 ?20 年？いいえ、違います。あるデータによれば、平均でわずか
3年から4年程度と言われています。長期積み立て分散が大切だと。これほど耳にタコができるほど言われているのに、多くの人はわずか数年で手放してしまう。なぜか、人間の心には損失回避という強力なプログラミングが刻まれているからです。行動経済学のプロスペクト理論によれば、私たちは1万円儲かる喜びよりも1万円損する痛みの方を2倍から 2.5 倍も強く感じるようにできています。だから相場が下がると、これ以上痛い思いをしたくないという恐怖で売りたくなり、逆に少し上がると、この利益を確定させて安心したいという誘惑に負けて売ってしまう。つまり今のあなたが感じているもうやめたいという不安は、あなたの意志が弱いからでも知識がないからでもありません。人間としてあまりにも正常な反応なんです。でもだからこそ、ここで本能に従って脱落してはいけません。ここで売ってしまったら、あなたはまた労働だけでお金を稼ぐという苦しい世界に逆戻りです。インフレという名の現金の価値が目減りする世界に丸腰で戻ることになります。ではどうすればこの本能の恐怖に打ち勝てるのか。そこで登場するのが投資の神様ウォーレン・バフェットです。バフェットと聞くと、ウォール街の超高層ビルで何十台ものモニターに囲まれて冷徹に指示を出している金融の帝王を想像するかもしれません。でも実像は全く違います。彼は何十年も前に買ったネブラスカ州オマハの質素な家に住み続けています。朝食は毎日マクドナルド、飲み物はコカ・コーラ、それもチェリー味が大好き。趣味はウクレレというどこにでもいそうな陽気なおじいちゃんです。彼が大切にしているのは複雑なデリバティブや AI による超高速取引ではありません。自分が理解できるビジネスを持つこと、そして一度買ったら永久に持ち続けることです。そんな彼がかつてウォール街のヘッジファンドたちにある有名な賭けを挑んだことがあります。2008年から2017年までの10年間の賭けです。バフェットはこう言いました。君たちプロが運用する手数料の高いヘッジファンドを5つ選んで束にしてかかってきなさい。私はただの S&P500 インデックスファンド1本で戦う。10年後、どちらのリターンが高いか勝負だ。相手は投資のプロ中のプロです。ハーバードや MIT を出た天才数学者を雇い、最新のアルゴリズムを駆使、頻繁に売買を繰り返し、暴落が来れば空売りを仕掛ける。まさに予測の達人たちです。一方、バフェットが選んだのは S&P500 インデックス、つまりアメリカの代表的な500社をただ全部買って10年間放置するという誰でもできる極めて退屈な作戦です。結果どうなったと思いますか？バフェットの圧勝でした。プロたちが束になっても何も考えずに放置したインデックスにボロ負けしたのです。具体的な数字を挙げると、手数料を引いた後の成績でプロは年平均たったの 2.2%、 対する S&P500 は年平均 7.1%。 なぜこんなことが起きるのでしょうか？ここには2つの経済学的な理由があります。一つはコストの罠です。プロのアクティブ運用は優秀な人材を雇い頻繁に売買するため、どうしても手数料が高くなります。投資の世界はゼロサムゲームに近い側面があり、市場平均のリターンから高い手数料を引けば当然手元に残る利益は平均以下になってしまうのです。そしてもう一つ、これが最も重要ですが、効率的市場仮説という理論が証明されたからです。これは簡単に言えば、株価にはすでに世界中のあらゆる情報が織り込まれているという考え方です。世界中の何億人もの投資家が血眼になって情報を集め売買している市場において、自分だけが
誰も知らない未来を予測して出し抜くことなど不可能に近いのです。バフェット自身もこう言っています。私は明日の株価がどうなるか、来年の金利がどうなるか、そんなことは考えたこともないし、わかりもしない。神様ですら短期的な予測を諦めているんです。ランダムウォーク理論という言葉がある通り、明日の株価の動きは酔っ払いの千鳥足のように予測不能なものなんです。それなのに私たちのような凡人がスマホのニュースをちょっと見たくらいで、そろそろ天井だとか、これから円高で暴落するぞなんて予測できるわけがないんです。予測しようとすること自体が傲慢であり不可能な挑戦なのです。バフェットが妻に残した遺言、資産の 90% を S&P500 に。この言葉の真意はここにあります。アストリッド、愛する妻よ。私が死んだら君の周りにはきっとたくさんの人間が寄ってくるだろう。奥様、この特別なファンドなら暴落も回避できますよ。今は一度売って現金にしましょうと、もっともらしい顔でささやくだろう。でも彼らの言うことに耳を貸してはいけない。彼らは君の資産を増やしたいのではない。自分の懐に入る手数料が欲しいだけだ。君はただアメリカという国の成長を信じて S&P500 を買ってあとは忘れていればいい。それが君を詐欺師や手数料ハンターから守る最強の盾になる。これは単なる投資のアドバイスではありません。妻への深い愛情なんです。妻が相場の変動にハラハラして夜も眠れなくなるようなことがないように、予測という重荷を彼女の肩から取り除いてあげたのです。何も知らなくていい。何もしなくていい。それがプロに勝つ唯一の方法なんだよと教えてくれているのです。さて、ここで一つ疑問に思う方がいるかもしれません。バフェットは S&P500 と言ったけど、私はオールカントリー、いわゆるオルカンを買っている。これじゃダメなのか。結論から言えば全く問題ありません。むしろ日本人にとってはオルカンの方が精神的に楽かもしれませんし、経済学的にも非常に合理的です。バフェットが S&P500 を進めたのは、彼がアメリカ人であり、アメリカ企業が世界で稼ぐ力を持っていることを誰よりも信じているからです。コカ・コーラもアップルもアメリカの企業ですが、売上の半分以上は海外ですよね。だからアメリカを買えば世界を買うのと同じだというのが彼の理屈です。しかし私たち日本人は、もしアメリカが没落したらどうしようという不安も少しはありますよね。その不安を消してくれるのがオルカンです。 S&P500 もオルカンも根底にある哲学は同じです。それは特定の誰かが勝つかに欠けるのではなく、資本主義全体が成長することに欠けるんです。経済学者のシュンペーターは、創造的破壊こそが資本主義の本質だと言いました。ダメな企業は淘汰され、革新的な新しい企業が生まれてくる。インデックスファンドはこの新陳代謝を自動的に行ってくれる仕組みです。中身の企業は入れ替わっても、人間が豊かになりたがるという欲望がある限り、経済のパイは右肩上がりで大きくなります。世界中の人々がもっと美味しいものを食べたい、もっと便利なスマホを使いたい、もっと健康になりたいと願う限り、その欲望が株価を押し上げるエネルギーになるのです。インデックスファンドを持つということは、ただの金融商品を買うことではありません。この人間の欲望と創意工夫のオーナーになるということなんです。バフェットが大好きなコカ・コーラを飲みながら、ああ、今日も世界中で誰かがコーラを飲んでいるな、微笑んでいるように、私たちもオルカンや S&P500 を持ちながら、今日も世界中で誰かが iPhone を使い、誰かが Amazon で買い物をしているなと想像すればいいんです。そう考えれば、
今日や明日の株価が 1% 上がったとか下がったとか、そんなことは誤差に過ぎないと思えませんか？もし暴落が来たら、それは資本主義が終わる日ではありません。むしろバーゲンセールです。人間の欲望というエンジンが止まらない限り、過去の歴史では株価は必ず回復してきました。安く買えるチャンスが来たとコーラでも飲んで笑っていればいいんです。私たちは50代です。20代のような失敗してゼロになってもやり直せる時間はありません。だからこそ守りに入りたくなる気持ちはわかります。しかし人生100年時代、私たちにはまだ30年、40年という時間が残されています。これを投資期間と考えれば、実は十分に長いのです。今、恐怖に負けて売ってしまい、現金だけで残りの40年を生きることは、インフレという確実なマイナスに資産を晒し続けることになります。それこそが最大のリスクではないでしょうか。では、最後に、バフェットの教えを胸に、明日から私たちがやるべき具体的なアクションをお伝えします。それは何もしないことです。行動経済学にはアクションバイアスという言葉があります。人間は不安な時ほどじっとしていることに耐えられず、何か行動を起こすことで安心しようとする傾向があります。暴落時に慌てて売ったり、頻繁にファンドを乗り換えたりするのは、まさにこのアクションバイアスの罠です。動けば動くほど傷口は広がります。だからこそ何もしない。英語で言えばバイアンドホールド。日本語で言えば握力。これが投資において最も難しく、そして最もリターンが高い行動なのです。朝起きてニュースアプリで大暴落 S&P500 終わったという文字を見ても、証券口座にログインして売却ボタンを押さない同僚が、今は現金比率を高めた方がいいらしいよと下り顔で言ってきても、へえ、そうなんだと聞き流す。この鈍感力こそが50代の資産を守る最強の鎧です。もしどうしても不安になったら、バフェットのあの笑顔を思い出してください。神様だって予測できないんだから、私が悩んだって無駄だよねと開き直ってください。投資の目的はハラハラして大儲けすることではありません。将来のお金の不安を消して、今という時間を心穏やかに過ごすことです。バフェットが妻に贈りたかったのは、莫大なお金そのものではなく、安眠なのだと私は思います。今日、この動画を見終わったら、一度、スマホの証券アプリを閉じてください。そして、チャートを見るはずだったその時間で、奥さんと美味しいコーヒーを飲んだり、お孫さんと遊んだり、あるいは読みたかった本を読んでください。時間こそが私たちに残された最も貴重な資産なのですから、私と一緒にゆったりとした航海を続けていきましょう。歴史上、この船はあらゆる嵐を乗り越えてきました。私たちが乗っているのは、世界経済という巨大で頑丈な不沈艦なのですから、もし今日の話を聞いて心が軽くなった、やっぱり売らずに続けようと思った、そう感じていただけたなら、ぜひコメント欄で教えてください。私はコーラ飲んで寝ますとかでも大歓迎です。あなたのそのコメントが同じように不安を感じている仲間の背中を押すことになります。また、この動画が少しでも役に立ったと思ったら、高評価ボタンを押していただけると、船長のモチベーションが爆上がりします。このチャンネルでは、これからも、50代からの人生を豊かにするための本質的な教養と戦略を発信していきます。私と一緒に賢く、したたかに、そして何より心穏やかに人生の後半戦を楽しんでいきましょう。それではまた次回の動画でお会いしましょう。